お疲れちゃうです、ラットです。というわけで今日はですね、トラゲね、もちろんやっていこうと思うんですけど、今日こちらのラバクロデッキを使っていこうと思うんですけど、こちらね、見てほしいんですけど、サブアカで66ぐらいあったのも、66じゃない、76ぐらいあったのも、7100とか200まで落ちてしまったんですけど、こちらのね、本アカの方もね、77からこちら7159はね、ちょっとね、もう、はい、すごい散ってしまいましたというわけで、このね、この沼を脱出するためにラバクロを今日は使います。はい、というわけで、やっていこうと思うんですけど、なんか三子使ったり、なんだろうな、いろいろハッキー使ったりやってたんですけど、なんか何使ってもそんな上がんないんですよね。ちょっと今ね、焦ってるんですよね。めちゃくちゃシーズンラストっていうわけで8000いきたいんですけど、全然いける気がしないっていう、なんかすごい自信があったんですけど、なんか上がね、なんか思ったほど伸びないっていうのもありつつ、なんか全然勝てねえやっていうので、うわ、これ8000いけねえなっていうこの感じがちょっと辛いですね、マジで。本気で、でもまだ時間はあるんで、まだね、あと1日ぐらいあるんで、諦めずに頑張りたいですね、マジで。気合で何か自分に合うやつが見つかればいいんですけどね。なんかバルキリー迫撃ホグでやってたんですけど、なんかバルキリー迫撃ディガーが結構流行りだして、そのディガー型に勝てないんですよね、なかなか。っていうので結構今ね、苦戦してますね、トラゲ。でこの辺のホバーを出してあげると、そうですね、相手はそっちにファイブ打たないといけないので、ここのこういうここのクローンが多分相手はきついのではないでしょうか。というわけで多分これだけで突破できますね。ああ、相手2.6 ホグですね。これめちゃくちゃ相性いいです。はい、これ、めちゃくちゃ相性いいです。なんで、これはしっかりね、勝っていきたいなと思います。マジで声が疲れてるかもしれないですけど、もうずっと、マルチやってて、もう全然勝てなくて。いや、マジで辛い。本気で辛いですね。で、次、スケアメで防止したいけど、ワンチャン読み打ってくるんで待つけど、来ないんで出す。はい。オッケー、これ勝てそうですね。またラバーベビー作って、ホバリングをファイブを打たせる感じで出してあげるだけで、たまにいったら辛いと思いますね。だからやば、スキャミがめっちゃ刺さってる。で、これランバーでもいいですね。別にホバリングにこだわることなくと思ったんですけど、大砲が残ってるんで、あまりランバーはよろしくなかったかもしれないんですけど、まあでも、クローンするだけ相手はきついと思うんで。よいしょ。やば、待って。ちょいっと危ない。ちょいっと。まあでも、ホバコウモリとかで、これは守れば、さすがに大丈夫かなと思いますね。で、破裂、アイゴレの爆破でスキャミ溶けちゃうんで、アイゴレが溶けた瞬間にスキャミ出して、え？待って、ワンチャン負けるんですけど、いや、大丈夫ですね。ラバクロワンパンできるんで、ここのダメージ基本強要していきますね。逆サイマーとはホバで守って、で、あとはね、フルでいきます、フルで。これ多分、ちょっと残るだけでも相手は。オッケー、これでホバここに出して、いいっすね。で、ここもクローンしちゃって、よいしょー！オッケー、いけますよ。これ全然いけますね。さすがにこれは勝ちたい。これはもう気合で、オッケー。さすがに落ちましたね。よし！というわけで、あとは350は、ワンチャン削られないんですけど、一応削られた時用にね、後ろから形作っていくんですけど、形作ってる間にこのキングがね、鬼削れるっていう、これもうパーティーですね。相手勝つならワンチャン真ん中ホグマスケとか、もう出しましたね。よいしょ。これマジいろいろ出すだけで終わりますね。いろいろ出して、クローン、ポイッと。完全相性でした、これは。はい。申し訳ないですね。ただ真ん中スキャミとかしとくと、なんかね、いい感じに。申し訳ないですけど、僕のね、この沼をね、脱出するためなので、ありがとうございます。というわけで、もう一回 2.6 ホグ来ねえかな。もう一回来たらすごい嬉しいですね。やばい、これやばいですね。あと800つよ。800、あと1日で800あげろって、結構、鬼畜っすよね。鬼畜っすけど、僕はなんとか成し遂げたいですね。本気で。はい、寝る時間もゼロでいいので。でも寝た方がいいかな、ちょっと。ちょっと寝た方がいいかな。
なんですけど、マジで8000はいきたいですね。だって今シーズンいけないと、もうほとんどいけなくなると思うんで、もう、こんなチャンスあんまないと思うんで。ということで、相手ペッカですね。ペッカは、ペッカ工場は結構辛いんですよ。ポイズンのエレキザップの三角で、陸が相手多いんで、陸を止めれなくて、いい感じに防衛されて、すごい辛い感じになりますね。なんで、ここはまあ、しっかり、防衛から、あ、ペッカラムですね。ペッカラムはまた話が別で、ペッカラムの方がすごい勝ちやすいですね。いい、あ、オッケー、いい、これだってもう許容ですね。許容で、ランバーも追加して、この辺にイグダム打ったら、え、取るね？違う、全然知らない。全然知らないけど、なんかトルネでいろいろ入ってる、オッケー。これ美味しいですね。ペッカエレキトルネですね。これはエレキちょっと痛いんで、コウモリかな。まあ、出さなくてもよかったかも。ですけど、まあ、右のね、タワーはダメージ受けてないんで、しっかり温存したいですね。まあ、2-1かな。多分2300をペッカプラスポイズンで本気で攻められると負けちゃうと思うんですけど、オーブン。まあ。で、あと、ラバクロは僕、ガンガーの初手にラバ出してるんですけど、ラバクロは逆に初手ラバしていいと思いますね。なんか結構海外の上手い人たちも、そのグロランとかマルチのトップの人たちもガンガン初手ラバしますね。なんか、まあ相手がまず事故ってた時に強いのと、相手が逆サイ攻めてきても、頑張って、鬼下手。これ下手です。相手が逆サイ攻めてきても、ホバリングでラバの後ろにね、つけた許容、逆サイ許容ですね。もうできますし、あ、これ橋べきますね。あ、これ橋べく、おお、全然違う。まあ、でもこれはいい感じに守れそうではありますね。あ、ランバ、耐えて。やばー、耐えれない、やばい、これは違う。これしかもエレキベビーオーブン取るね。ちょっと辛い。今の耐えたかったですね。あ、そのこのね、右側攻められても左側の位置のホバリングの許容とか、スキャミでね、結構防衛できちゃうんで、このラバクロデッキは初手ラバーを全然していいラバですね。これな、取りに来るんですよね。なんで一回ここでクローンかけずに相手待ちたい。うわぁ。でも結構辛いっすね。結構辛みざわみたいなとこないっすよ。よいしょ、ぽい。あー、いやー、え、これ泣きたいぐらい辛くないですか、これ。マジで。こう、スキャミでしっかり防衛する。オッケー。コウモリでベビドラ処理しつつ、オッケー。まあ、スキャラもね、相手入りにくいんでね。これ全然いいんですけど、問題は僕の攻撃も入らないっていう。これむずいっすね、これ。一回後ろから、よいしょ。相手も、いい許容ですね、これ。いやー、これ勝てますかね。まあ、相手は初っ端にポイズンからの2回目取るねだったんで、1回ここで、ポイズンが多分来るんで、待って、1回待って、じゃあ、することないんで、逆サイでもランバー転がして、うわ、これ、つらっ。これ、2周目ならば行きたいですね。勝つならば、だから勝ちたいんで。様子見て。いや、まだ全然あります、全然あります。リンポイズン使ってるんで。マスケラ若干警戒の。オッケー。いいよ、全然いい。よしよし。これコウモリ守って。オッケー。いい、来た。いいよ。かかるの？ホバリング早く。これクローンしたい。あ、でもクローンするとさすがにバレちゃうんで。オッケー。ここでクローン一回しない感じですね。で、ここも一回。そうですね、取りに来るよねの待ってからのクローンしたいけど、まあ駆け引きですね、これは。クローン駆け引きですね、相手との。しっかり待って、相手のもガンガントレンドかポイズン使ってるんで、いや、これいけますね。これいけます、始まりからの。え、これ結構いい形じゃない。あー、お、ベビーが入る。オッケー。これだけで逆にクローンしちゃうと、相手はもうこれにポイズンつかないといけないよね。ポイズン使って。取るねー。まあ。いや、全然。でも、引き分けの可能性がある。いや、でもこれ勝てそうっすね。気合でいきましょう。これもうね、ラバなんか一旦いらないみたいなとこありますね。
真ん中ラバで、オッケーオッケー、いいよ、来とくね。あ、なんかアイテムうまいっすね。エレキとかちょっと厄介っす。よいしょ。ほい。え、これさ、ワンチャンワンチャン、マジでワンチャン、きた！うまい！え、俺うまい。あ、え、ちょ、待って、俺のうまい、俺のうまいか。あ、俺のうまい、うまくなかった、そんな。え？あ、これきた。真ん中ランバープラスホバリングっていうのをよくみんなやるじゃないですか。やばい、待って、真ん中ランバープラスホバリングの俺は勝ちたい。俺は勝ちたい。待って、ワンチャン負けるから、せめて引き分けにでも。え？何これ、いや勝ちたかったわー。てか勝てそうだったんすよね。勝てそうだったんですけど、いやー悔しいなー。待って、でもまだ負けてないんで全然いいですね。いやラバクロな、ラバクロで、でもあのグロマジで20位とか21位いるんすよ。だからいけるんすよね、いけるんすけどむずいっていう。ちゃんとなんか相手がやっぱポイズン打ってくるなっていうのがあるならばクローン打たないだとか、逆にラバーとベビドラだけにクローンして、そこにポイズン打たしてホバリングを生かすとか、なんかねラバクロ、いや結構単純な感じがするんですけど、意外と単純だけど難しい部分がありますね。あー、これテスラクロスですね。テスラクロスだ。これ本当は今相手がファイアボール咲いたんで、ここでラバ展開したいっすよね。けどラバがないんすよねっていう。あー、このテスラマジでずるい。この先置きテスラ本当にずるい。いけ、殴れ、オッケーオッケー。これはもうラバ展開しちゃってベビーですかね。ベビーで、いや右、お、お、全然違う、ホグだ、ホグですね。オッケーオッケー。あー、痛い。いや、まあ全然いい。これぐらいならね、これぐらいならもう無視して、今相手テスラも咲いてるんで、これ勝ちましたね。でもこれでもうこれだけにクローンしちゃって勝てるレベル。後ろからホバ追加して、オッケーオッケーオッケー。あのテスラさえ、うわー、いいアイスボール。え、待って、これやっぱ俺のホバリングだけはいけ。あー、え、予定と違うんだけど。なんかアーチャーテスラ、待てよ、テスラクロスじゃなくて高回転のラバクロに強そうな、ホグですね。なんでこれは前でが勝った気でいるんで、しっかり倒しに行きたいと思います。アイゴルホグされたらコウモリ出してもスキャーミーされ出しても結局突破されちゃうんで、まあ無視ですね。ランバー攻めに使いたいんで。あー、これでも相手今6コス7コス使ってるんで、アドですね、アドです。アイスブラも咲いてるんで、もうこのコウモリが止まんないですね、相手は。なんで、いきます。ティティン。よいしょー！でも、これでね、もう落ちますね、多分。オッケー、ファイブサイト、オッケー。で、このアーチャーを奥の雪玉でノックバックさして、このパピーで処理するっていう。オーケー！いや、もうラバクロこれですね。こういうことですね。1個おられるとか関係ないやつですね。一回ここは、ケツラバすると、そのタイミングでホグが結構、君ケツラバするよねのタイミングの方が結構来やすいんで、一回待って、オッケー、いいっすよ、いい流れ。もうこういうのにね、ラバつけてからのコウモリからの、クローンですね。いきまーす、ポイ。あー、まあそういうこともあります。そういうこともありますね。いや、もうなんかね、勝てそうですね。ちょっと舐めてるかもしれない。よし、もう一回後ろから行って、で、オッケー、パピーが強い。で、次たまにゴルフ来たらしっかりランボできたいですね。で、ファイブ相手打たれるんで、ホバリングを逆サイに出してあげて、で、スキャミ使うとこないんで、こういうね、ベビドラの延命とか用に使って、結構防衛雪玉しよう。防衛雪玉で、できるだけホグのダメージを抑えて、オッケー。今逆に相手ホグを出したんで、ここで後ろからラバ展開ですね。この間も相手、あと4枚ぐらい回さないと、ホグ出せないんで。あー、でも来そうっすね。早いな、君。でもこれを、ね、変に守りすぎない程度にこう守ることによって、相手はこのハードカウンターを止めないといけないんでね。んー、テレリン。いや、いい位置のテスラなんですけど、言うて辛そう。OK。この真ん中スキャミが強いまでセパレートするんですよね、これが。これでだってもうキングも折れちゃうっていう。OK。いいよ。あれ？なんか俺のスキャミ全部消えてる。なんかさっきから、そんなですね。そんなですけど、いい。あと3匹、340。
これあともう一回後ろから裂いて守ってからの始まりはそれだけですね。クワンちゃん怖いんで一回流します。この位置のテスラちょっと厄介なんでマジで壊します。あ、もう逆にこれでいいかな。もうよいしょ、もうラバーいらない。おい、やりますね。あ、でもラバーが刺さる。もう一回後ろからやって、でアイゴラホグだけ怖いですね。アイゴラホグはしっかりランバープラス雪玉で、アイゴラホグともう一個多かったですね。これギリギリでやることによってキングタワーがね殴ってくれるんで、オッケーオッケーオッケー。さあ来ましたね。これもうでも読まれてるんですよね。だからちょっとむずいっていう。高めホバからの一回落ち着いて、うわー、もう相手めっちゃ丁寧に持ってきますね。これサッタ引き分けしようとしてる。いや、勝とうとしてますね。いや、来た。これ勝った。これ勝ったですね。これは勝った。もうこれだって相手止める。ね、止めるなんて無理。よいしょ。もうこれはね、よいしょー。で、このランバのレージが落ちて、このスケルトンが殴ってるんです。よいしょ！よし！もうね、ラバクロですね。8000ワッチャンラバクロあるから。ラバクロでいきますか、8000。ちょっとね、真面目に、結構マジの方でラバクロを使うかもしれないですね。はい、というわけで、マジで、マジで勝てないんですけど、本気でね、本気で。一応長めは行ってるんで、行けないことはやっぱないと思うんで、はい、頑張らずじゃないわ。諦めずに頑張りたいと思います。というわけで、今日はね、こんな感じで終わりにしたいと思います。皆さんもね、沼った時とか、で、1件目あった時ね、よければラバクローン、全然強いんでね、使ってみてください。というわけで、よければチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。では、お疲れ様でした。